来月すみませんまた怒ってる。
母さんでいい。今のめっちゃ綺麗。うん。これフィナーレじゃないんですよ。かななんか誰やろ。My love. Wish. の顔。モンキーみたいになってる。うん。先は誰やろ。アラディン。なんで私のカバンなの。私のカバンはこれでいいわ。My love. 大丈夫。見えへん。私の携帯は取れないでね。全然見えない。あなただけ見てる。めっちゃでかい。